い、皆さんこんにちは、つつみです。それでは今日は2021年最新の LINE 公式アカウント管理画面、こちらを使ってクーポンについて解説をしていきたいと思います。クーポンに関してはこちらの左の列のこちらのツールという中にありますのでご覧いただきましょう。今回は、クーポンを作っていくわけなんですけれども、このクーポンをうまいこと使うと実際にこう使える幅、 LINE 公式アカウントで、いろんなことができるようになるので、ぜひぜひちょっと解説を聞いていただければなと思います。それではまず作ってあるものを中心に解説をしていきますが、このようにクーポン名というところ60文字まで入りますけれども、ここに入れた文言がこのように出てきます。それから有効期間もこのように設定をすることができます。ちなみに有効期間を過ぎるとこのクーポンは有効期限切れですというような表示が出てしまいますね。なので終了日時等には注意をしましょう。こちらに写真を入れますと、このタイトルの下のところにこのように写真が入ります。そしてこちらですね、利用ガイドなんですけれども、ここにガーッと書いたものがここに出てきます。例えばですね、よくこの利用ガイドに関しては、最初に入っているデフォルトの文言のままになっている方が多いんですけれども、実際にどういう場面でどのように使うかっていうのを表示しておかないと、よくこのクーポンの使い方わかんないなっていうことで、結局クーポンが使われずに機械損失をしてしまうことがあります。例えばですね、この場合は、こちら、マーケリンクで使える3500円分割引クーポンとなります。クーポンをご利用の場合、申し込み時にクーポンコードにて202101を入れてくださいと、このように書いてありますね。これはちょっと実際にデモのクーポンになりますので、皆さんはこのクーポンコードを例えば入れていただいても使えませんけれども、例えばこんな感じで実際に書いてあげると分かりやすいかなというふうに思います。はい。で、これがクーポンなんですけれども、詳細設定のところをちょっとご覧いただければなと思います。実はクーポンですね、抽選付きクーポンにすることもできます。抽選付きクーポンにすると、最初からこのクーポンが出てくるわけではなく、そのままですね、抽選するみたいな、そういう表示が出てきます。でその抽選表示に従って抽選をして、当たりが出た場合に、このクーポンの表記が出てくるようなイメージですね。じゃあその抽選、使用するって書いてあげて、実際に当選確率も 1% からこのように 99% までで変更することが可能です。残念ながら 0% と 100% はありません。それから当選者数の上限も設定することができます。上限なしでもいいですし、この6っていうのは6人までという意味ではなくて6桁までという意味になりますので、例えば1000人までとか、10万人までとかっていうふうにすることもできますし、10人とか3人とか、そういうふうに設定をすることも可能です。はい。続きまして、公開範囲ですね。この公開範囲を全体公開、もしくは友達のみに設定をしていきますが、特に、決まりがなければ全体公開の方がいいかなと思います。この理由は後ほどでも説明しますけれども、特に理由がない場合は全体公開がおすすめです。使用可能回数1回のみ上限なしなんですけれども、こちらも特に指定がなければ1回のみでいいかなと思います。クーポンコードですね。これ、表示してない、表示するというふうにありますけれども、例えばですね、ここではちょっと現れてないですが、クーポンをゲットするマークっていうのが実際のクーポンには出てきます。そのクーポンをゲットっていうボタンを押すと、実際にクーポンが取得できるわけなんですけれども、その時にクーポンコード202101という形でここに表記されます。これもあってもなくてもどちらでもいいんですけれども、クーポンコードがある場合はこのように表記させてあげるといいかなと思います。で、実際にこれですね、ゲットを押さないとクーポンコードって出てこないので、じゃあ例えば EC サイトとか何かこう、そういったところと連携してクーポンコードを入れてもらう場合は、この利用ガイドの方にもこのクーポンコードを入れてあげないとちょっと分かりづらいのかなっていうところは思います。最後にこのクーポンタイプなんですけれども、いろいろここの表記を変えることができます。そしてこれ表記だけではなくて、色もこのように変わります。赤だったり、黄色だったり青だったりっていうところになりますけれども、こちらに関しては、自分の好きな色と表記にしてあげればいいかなと思います。残念ながら色だけ変えるとか表記だけ変えるってことはないので、割引だったら緑色っていう形で決まっております。よかったらこちら保存をしてあげれば OK かなと思いますね。これが基本的なクーポンの使い方でした。それでは最後にですね、ちょっとよくある質問なんですけれども、ここはぜひ知っておいた方がいいよっていうところを紹介したいと思います。このようにクーポンを制作すると点々点というものが出てきます。この点々点を押すと、コピーと削除とシェアというのが出てきます。で、もしかしたらシェアというのは皆さんないかもしれません。最低限コピーと削除はあります。なので、これ、一回クーポンを作って、また同じようなものを作りたいなと思ったら、コピーをすることで複製をすることができます。で、シェアというのは、先ほど申し上げた通り、ちょっとまた戻りますけれども、ここですね、ここの公開範囲、
この公開範囲を全体公開にした時のみだけシェアというのが出てきます。でこのシェア、なぜこれシェア出てるといいかなっていうと、このようにですね、SNS 等でシェアする場合のこのクーポンの独自の URL っていうのが出てきます。逆に先ほどのところを全体公開にしないとこの URL っていうのは出てこないんですね。でこの URL 何がいいかなというと、まあ、例えば LINE 公式アカウントだけなくて Lステップを使っている場合ですね、 Lステップと連携している場合はこの URL があることによって、まあ、かなりこう、まあ、使える幅が広がるっていうところがありますので、ここでは詳細解説しませんけれども、この URL はあった方がいいですよね。なので例えば、まあ、Facebook とか Instagram とか Twitter とかいろんなところでこうシェアをしようと思った場合にこのクーポン URL が貼ることができますので、このシェアというのはあった方がいいかなと思います。でさらにポイントなんですけれども、このクーポンの効果を詳細に測定するというところをタップしてください。そうすると、まあ、聞き慣れない言葉からもしれませんが、パラメータを選択というのがあります。これどういうことかというと、例えばですね、これパラメータ1を選択すると、このように独自の URL が発行されました。先ほどのクーポン自体の URL はこれです。一方で、パラメータを設定した際の URL がこれ発行されました。つまりどういうことかというと、例えばじゃあ Twitter にこの、URL を貼りましたと。で、その Twitter からどのくらいこのクーポンが測定、ゲットされたのかっていうのを測定することが後ほどできるんですね。これは分析という LINE 公式アカウントの管理画面の項目でできるんですけれども、じゃあ Twitter から友達登録というか、まあ、クーポンがゲットされた場合は1番。じゃあ逆にですね、ブログから友達登録されたクーポンゲットされた場合は2番というふうに自分で覚えておいて、じゃあ1番からは20人ゲットした、2番からは30人ゲットしたみたいなことが実は分析で分かるようになります。ですのでこのパラメータも実は1番から100番まで設定ができるようになるんですけれども、100通りのこう、まあゲットの方法があって、それを例えば1番からは30人、2番からは10人というふうに分析ができますので、このパラメーターもうまいことを使っていただけるといいかなというふうに思います。まあ、詳しくはですね、ここにまた書いてありますので、まあ、私が今解説したことと同じようなところですけれども、開封数や使用回数がちゃんと分析で確認ができますので、ぜひ使っていただけるとさらに幅が広がるのかなというところで思います。はい、ということで今回は LINE 公式アカウントにおけるクーポン、それからまあ抽選付きクーポンの紹介をいたしました。最後お見せしたようにシェアを使うとかなり使える幅が広がって、パラメーター等も検索というか分析ができますので、ぜひこのあたり使い倒していただければなというふうに思います。はい、ということで今回は以上になりますが、この LINE 公式アカウントチャンネルではこれからも LINE 公式アカウントや Lステップのことを詳しく解説をしていきたいと思いますので、この動画が少しでも参考になったよという方はぜひ動画のグッドボタンや YouTube のチャンネル登録していただければ、私の動画制作のものすごく励みになります。それでは今回もここまでご視聴いただきまして本当に本当にありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバーイ。